あ、くまモンです。楽しそう。熊本ゲームの HQ 応援大使 HKT48 の田中美久です。女子ハンドボール世界選手権大会、2019年に女子ハンドボール世界選手権大会がここ熊本で開かれるんだよね。熊本で応援団やチアリーダーに応援の極意を学びに行くみたいです。噛んじゃった。みくちゃん噛んじゃった。かわいい。よし、では早速くまモン行こう。頑張ってね。ここは熊本県立清成高校等学校。明治15年に創立された熊本で最も歴史のある高校です。甲子園で応援団賞を受賞したこともあるんですよ。まずはご挨拶。清成高の応援団というものは、頑張っている清成高生を応援する応援団です。試合に負けた場合は自分たちの応援が足らなかった、そして試合に勝った場合は自分たちが応援したからではなく選手が頑張ったから、その精神で今でも応援を続けています。後派でかっこいいですね。お次は九州学院高等学校チアダンス部にお邪魔します。全国大会10年連続出場の名門チアダンス部です。はい、今日はくまモンがチアダンス部の皆さんに応援の極意を教えてもらいたいみたいなのでやってきました。くまモン、くまモン大人気。応援で一番大事なことって何ですか？はい、私たちは笑顔を大切にしています、うん、なるほど、こんな、はい、これは OK ですか？笑顔が一番大事なんですね。くまモン得意じゃない？はい、わー、上手上手、すごく元気をもらえますね。よし、じゃあくまモン今から武者修行に行きましょう。レッツゴー。くまモン、みくちゃん、行ってらっしゃい。熊本城そばの観光施設城西園にお邪魔しました。こんにちは。熊本城おもてなし武将隊の皆さんです。我らも共に応援いたすぞ。おー、すごい豪華な応援団ですね。楽しそう。楽しかったの。気をつけて武者修行に行ってまいるんじゃ。さらばじゃ。バイバーイ。さあどんどん行きます。お次は熊本市動植物園です。熊本地震で大きな被害を受けましたが、2018年12月に全面開園。動物たちも待ってますね。くまモンお得意のゾウさんの真似です。フレーフレー、熊本頑張れ。八千代座に来ました。みくちゃんは山鹿市の芝居小屋八千代座に来ていますね。山鹿市は2019女子ハンドボール世界選手権大会の会場でもあります。雰囲気抜群ですね。それではここでも応援します。さすがアイドル、かっこいいですね。おーい、くまモン、そっちはどうですか？ここは南阿蘇ですね。くまモンも大好きな阿蘇、嬉しそうです。気持ちのいい場所ですね。熊本地震の被害がとっても大きかったのですが、一歩一歩復興しています。フレーフレー、くまモン、くまモン気合入ってます。さあ、熊本中を応援してきたくまモンとみくちゃん、熊本城二の丸広場に帰ってきましたよ。2019女子ハンドボール世界選手権大会がここ熊本で開催されます。私たちが応援しています。フレーフレー女子ハンドボール、くまモンも一緒にフレーフレー女子ハンドボール、熊本頑張ってます。みくちゃん、くまモン、本当にお疲れ様。
2019女子ハンドボール世界選手権大会をこれからも盛り上げていこうね。ぜひその優勝を重ねてきた応援をここで披露したい。